皆さんこんにちは。ゆっくり魔理沙だぜ。皆さんこんにちは。ゆっくり霊夢よ。ゆっくりしていってね。あれ？解像度なんか変わってない？パソコン買いました。なんと、買い替えとな。これでサクサク進むはず。だといいけどな。とりあえず今回も伊達領を切り取っていくぜ。てなわけで今回もザキカキがガンガンいっちゃうよ。さて、切り取り勝手の手始めはまず野辺沢城からだぜ。よいにござる。軍を制圧している間に別動隊が出陣だ。さようであるか。とりあえず挟み撃ちで野辺沢城を攻略だ。今回はそんな感じなのね。ご命令をくだされ。ここで国衆にも出陣要請だぜ。お味方の国衆がいて助かるでおじゃる。この一帯は国衆が多いから助かるぜ。さようであるな。よし、降水事情からも出陣だぜ。まさに挟み撃ちよ。さあどんどん攻めるぜ。異彩承知。上の軍は制圧できたけど下の軍は厳しいぜ。敵にしたらここ制圧されたらまずいんじゃね？まあそういうことだな。やや、野辺沢城に集結する気でおじゃる。構わん、威風を起こすまでよ。そういや前回、起こしてたね。あれで敵の軍を味方につけるぜ。御意にござる。よし、これで下の軍を制圧したぜ。やれやれだわい。あとは上の軍だが時間がかかるかもな。ならばなんとする？一旦引いて敵を引きつける。そして野辺沢城へ参じる敵を集めていくよ。なるほど、一網打尽でおじゃるな。でも離れすぎると合戦の頭数に入らないからそこは注意だぜ。御意にござる。戦じゃ、みんな。相手が悪かったと合戦になるまで微調整で行くぜ。細かい作業が必要なのね。よし、やっと合戦がいけるぜ。これで一網打尽よ。あちゃー、敵は3人か。ダメなの？4人以上じゃないと威風が発生しないんだ。ああ、そうなんだね。命令を下され。まあいいや、さっさと春胸を蹴散らすぜ。御意にござる。二階堂、撃ち取ったり。よい。留守も撤退だぜ。残るは春宗のみ。これで全員撤退したぜ。我らの勝利にござる。さあ、野辺沢城もあと少しで落城よ。あわわわ、また敵が来るでおじゃる。問題ない、これで威風が起こせるぜ。おう、そうであったわ。では始めるとするか。おう。まず左の要所を制圧する。ふむふむ。要所を我らに。そして右の要所もさっさと制圧するぜ。ほうほう。そして南部にはコブの要所を任せるぜ。異彩承知。他の要所を制。まずは撤退からの。やりました。制圧完了でおじゃる。よし、このまま右上の敵の軒口を狙うぜ。御意にござる。願います。あれれ、敵に制圧されちゃったよ。後で制圧すれば問題ないぜ。さようであるか。しめしめ、やっこさん出てきたぜ。では早速残りの軒口をいただきましょう。はい、敵対応と。うむ、破壊したか。さようであるな。このまま押し。よし、こっちも破壊したぜ。これで我らの勝利よ。
しめようですが、今は喜びましょう。よしよし、三つの軍が寝返ったか。でも今作は F を起こしてなんぼって感じがするよね。そうだな。うまく敵が来なかったりするしな。金が F ブライガー。さて、アホはほっといて軍を制圧してた別動隊を城に返してっと。なんか最近しか遠くね。そんなことよりさっさと延沢城を落とすぜ。さようであるか。この城。もらい受けこれでやっと落城だぜ。およびとあらば、即落城。シアンのしどころです。ちょっと兵糧が厳しいが、このまま山形城も落としてやるぜ。御意にござる。ご命令をくだ、ご命令をくだされ。皆の者、ついてまいれ。ご詰めで明星からも出陣だ。異彩承知。よし、合戦で決着をつけるぜ。威風希望ぬ。ダメでした。そしてまたしても春宗。まあすぐに終わらせてくれる。さようであるな。敵の者どもに目に物を見せてく。喜ばしいですな。まずは制圧。さてここからだな。目障りな春宗よ。いかなる手を打つか。喜ばしいですな。こっちも制圧したぜ。で、次の一手は何とする。おとりでおびき寄せその隙をつく。皆の者、ふむふむ。さて、やっこさん乗ってくれるかな。乗ってくれるかな。しめしめ、うまく乗ってくれたようだぜ。バカな春宗よ。そしてこっちは撤退だな。からの制圧。あとはの木口を落とすだけだ。御意にござる。制圧か。好きにするでおじゃる。ふ、軒を貸してなんとやらだ。守らねば、兵が乱れる。よしよし、そのままそのまま。これで勝ったも同然よ。狙うは敵の軒口よ。春宗遅いぞ。軒口大渋滞だよ。この戦法にて勝敗を決めてやりましょう。もうちょいもうちょい。気は見逃さない。うむ、破壊したか。これで我らの勝利。各国家族の王を締めようですが、今は喜びましょう。さて、この城もなんとか落とすぜ。早く落とさないと敵がこっちに来るよ。わかっておる。さっさと落とせー。城を制したぞ。やれやれ、やっと落としたか。まったく、こたびも肝を冷やしたわい。で、どうすんの？敵がそのまんまなんだけど。こうするんだぜ。なになに、交渉？そうだ。ザキカキと軍神は同盟しているが、伊達とも同盟している。ほうほう、それで仲介に入ってもらうことで停戦が可能だぜ。そんな方法があるのね。よし、よろしいか。構いません。よし、これでしばらく安泰だぜ。今のうちに休んでおくか。それでは勢力図を見てみよう。今回はなんとか城を二つ落とせたわね。最後はギリギリだったな。新勝だったね。次回も伊達領、切り取り勝手と行きたいぜ。でもそろそろ伊達を滅ぼさないとやばくね。確かにな。関東の北条家の勢いも気がかりだしな。それに武田も伸びてきてるよ。なあに、いつものパターンだ。それはそうなんだけど。伊達はそう長くない。まずは伊達家攻略だ。
御意にござる。というわけで今回はここまでにしようと思うんだぜ。さて次で伊達家を攻略できるか否か、次回もこうご期待。それではご視聴ありがとうございました。